ンポン。開店したボイスロイド劇場、イエーイ。すげえ、もう勢いだけで乗り切ろうとする気満々だ。私脳みそ使わずに勢いだけで時間稼ぐの得意なんですよ。お前なんでそんな理屈でその顔ができんの。とりあえずハイテンションな気持ちを表すために、すげえ小刻みに横ブレします。すげえ小刻みに横ブレしてるね。でも顔だけ縦ブレ。でも顔だけ縦ブレだね。くっそ、なんか相方のツッコミに正気を感じない。うー、先生悲しい。ネタ切れの苦しみの末に生み出した渾身のネタなのに、なんかとんでもねえこと言ってんな。悲しい。頑張って盛り上げようと思ったのに。すまんな、そんなつもりはなかったんやが。じゃあこれから一緒にハイテンションになってくれる。まあ別に構わんが。じゃあこれから受け答えは、電話でぽよぽよとマジマンジで言ってください。はあ、何言っとるんや。カーラーの電話でぽよぽよ。さすがあかりちゃんグッジョブです。マジマンジ、ふん、上がってる。あ、すみません、ちょっとお手洗いに。なんやあいつ、遅いな。お、来たな。電話でぽよぽよ、マジマ。ああ、いいよいいよ、そのテレテレ姿がイケてるね。おい、何撮ってんだ貴様。ピンポン。はい、これツッコミ禁止キノコね。冒頭から何。これはキノコという名のなんだよ。食べて。嫌ですけど。じゃあ飲んで。食べるの大体案がそれ。もんでどうすんねん。爆発します。なんてもん食わせようとしてんだてめえ。食べたらタタタタ美味しいですよ。じゃあタタタの美味しい物体じゃねえか。たく、なんやねん急に。最近動画がマンネリしてる気がするんです。はあ、なのであえてツッコミを禁止することで新しい風を吹かせるというか。風吹きすぎて風邪ひかなきゃええんやがな。よし、決まり。じゃあついなちゃんも呼んでみんなでやりましょうか。しゃあないな。ついなちゃん、おいで。はい。初っ端から手加減なしかよ。わ、ついなちゃん、なんかお友達いっぱいやな。そうなんです。最近ちょっと召喚しすぎてて。え、それは大変や。てかさっきから横でめっちゃ影分身しとるんやけど。いいんだよ、お前は対抗しなくて。何笑っとんねん、しばくぞ。それとに、てめえは一体何してんだよ。飛ばすな。ガンタングを飛ばすんじゃねえ。このタイミングでわけわかんねえ新技を出すな、ボケ。みんな仲良くて可愛いですよ。なんか今先生の声が。気のせいやろ。あははは。よし、一人封じた。ね、その、なんや、サーヴァントさん、紹介してくれるか。よし、じゃあ先輩。ではみんな、自己紹介して。ケルベロスです。ケルベロス、アヤム、ジョジョ、ノアウッサ、はじめまして、うんこです。ご指導ご伝達のほどよろしくお願いします。一番まともっぽいのうんこかよ、ふざけんな。俺めっちゃマッサージするなり。こいつに至っては何なんだよ。もみもみ。あ、お前それ。にゃあ。ピンポン。シリコンバレーゆずき、バカの練習やめろ。本日はあだ名について考えてまいります。あだ名？ほら、私の場合先生というあだ名があるじゃないですか。先生はあだ名じゃないがな。あかりちゃんとついなちゃんにはあだ名がないので、やっぱり親しみを込めた呼び方が必要なのではないかと。はあ、今さら別にいらない気がしないでもないんやな。なあついなちゃん、めっちゃ欲しそう。たく、しゃあないな。やったぜ。じゃあまずは私のあだ名を。うちらにまずつけろや。やだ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 、まずは先生につけてー。斬新な講義方法やめろ。せやな。じゃあゆずきゆかりやから、ゆずゆかとかはどうや。すごい、4文字褒められてるんかそれ。でもちょっと可愛すぎてかっこよさが足んないかな。せやるか。カタカナ出せばいい感じになるかな。はあ、ゆずゆかウォシュレットとかどうです。末尾に温水洗浄便座ついてるけど大丈夫。はいはい、ついなちゃん、あだ名にしてはちょっと長いと思います。いい意見だ。そうですね。じゃあウォシュレットでどうですか。もうそれはウォシュレットだよ。あ、やっべ、二人のあだ名作る時間なくなっちゃう。お前では、ついなちゃん、ついなだからドリドリとかどうです。ついな関係ないやん。ちなみにここからつけました。まあ特徴からつけるのは王道っちゃ王道やな。わあ、ありがとうございます。むほほ、どういたしまして。じゃあうちは父魔神てめえ。これからはあだ名で呼び合うんか。うん、なんか呼び名が今までより長くなっちゃいましたね。めんどいから今まで通りでいっか。いっかじゃねえよ、今の時間なんやったんや。ドリドリ